比べてどっちの方がかなってちょっとね今取らせてもらってる。レンタルの浮きとこれは浮き違いじゃん。だからほらレンタルだともう合わせてもらってるから簡単に釣れるじゃん。そうそうそう、慣れてきたら自分の竿をここ。いう感じです。どうだ。入った。
るから、それが200ぶりで頑張って釣れるから。やばいよね。ありがとう。それから上げてきたら。